をしようと思って公園に枯れ枝を探しに来ました。枯れ葉はたくさんあるんですが、なかなか枝が見つけられないので、ちょっといろいろ探してみます。なかなかないですね。少年たちが野球を頑張っている声が聞こえます。土曜日の素晴らしい時間ですね。いろいろ探してみたいと思います。降りてみましょう。大きめの枝がありました。ゲットです。ここにもあった。きれいに掃除がされてるのでなかなかないですね。でも小枝がたくさん集まったので、もうちょっと散歩してから焚き火にしようと思います。公園を一周したら小枝など結構集まったので、これで焚き火ができると思います。